大元帥です。今日はですね、元帥と組んできました。シャッフル偶然ね。で、僕がデスティニーガンダムで、相方が、バンシーになるんですね。元帥がよろしくお願いしますと。でね、シャッフルで偶然ね、大元帥と元帥が組んでしまうとね、どうなってしまうのかシリーズなんですけれども、そちらを お送りしていきたいと思います。でね、相手はね、ダブル格闘機でね、結構ねガツガツ来られて対魔になるときついんですけれども、まあ、そういう状況にもねしたくないんですね。なのでしっかりと迎撃していきましょう。いいね、しっかり大元帥とのコンビネーションプレイで相手のダムを奪っていくよ。で、気づいたらエピオン君がもう虫の息ですね。そして残像で安全に着地していくといいですね。で、相手のエピオン君を覚醒したので一緒に見てあげたいんですが、なんかめちゃめちゃ強いですね、相方。おっと、エピオン君が謎の N 射撃のおばひをさらして射撃してる。うーんね、射撃よ。ちょっと噛んでしまいましたが、まあいいでしょう。で、エピオン君がもう来るので、ここはもう高飛びしましょう。元帥に任せてね。まあ、大元帥は優雅に高飛びをしましょう。エピオン君の格闘を食らいたくないんでね。で、エピオン君が下をフラフラしていますが、ここはバンシーノルン、相方に元帥君に任せてね、高飛びしていきましょう。で、エピオンが諦めたので、ここはもうねいいでしょう。そしてなんか知んないですけど、高飛び してるうちにね、試合終わりましたね。まあこういう風にね、元帥とダーゲイスンが組んでしまうとね、相手の一般人がちょっとかわいそうですね。そういった試合でした。対戦ありがとうございました。